前のお客さんに続いて乗り込んだら、自動ドアではないので手でドアを閉めておきます。客室内は床も窓枠も座席も基本的に全て木製です。冷房は備えられておらず、その代わり天井には一列扇風機が並んでいます。このような車両を旧型客車といいまして、戦前では全国ごくありふれた存在でした。戦後も1950年代頃まで製造が継続され、全国で普通列車、中長距離列車として活躍をしました。こんにちは。本日は2018年の3月の6日、ここは大井川鉄道本線の終点千頭駅です。静岡県の観光の名物でもあります SL 急行は、大井川鉄道では全国で唯一毎日の運転となっています。本日の牽引機関車は C11型190号機。帰りの列車の先頭に立って今新金谷駅へ向かいます。今回は鉄道マニアの咲夜さんに、スーツさん、今日は展望車両の個室空いてるんですけども、スーツさんよかったら貸し切りますから乗りませんか、そんな風に招待をしていただきまして、なんと無料の招待です。私以外の人もみんなタダで呼んでいただいて、こんなありがたいことはないんですが、お金をお礼にお支払いしたいと思ったんだけれども、かたくなに受け取られませんでした。2年ぶりにお礼申し上げます。ありがとうございます。大井川鉄道ではこのようなレトロな蒸気機関車と、それから本当に昔から同じく使われていた旧型車両が大切に保存されていて、手軽に昔の SL の旅を楽しむことができるようになっています。あっという間に時間は過ぎ、列車は終点の新金谷駅に着きました。新金谷駅は東海道本線と接続する金谷駅の一つお隣です。だからもう一駅何かの列車に乗らなければ東海道線には乗り換えられません。到着した列車は電気機関車 E101 によって入れ替えられます。E101 も1949年の製造、今年で製造から71年です。後ろにつながる旧型客車の窓の様子をぜひ覚えておいてください。それから C11型190号機も入れ替えをしましたが、その手前にいる青い客車、これが本日の主役となるスハ43型です。この後 SL 急行に続いて通常の客車急行列車がやってきました。牽引機関車は蒸気機関車ではなく電気機関車です。E101 型がこの後ろに連結をされますが、こちらの客車には先ほど使われていた茶色い客車とは違う青く塗装された旧型客車が使用されています。後で見ていただきますけれど、この青い旧型客車は窓が随分小さめです。この青い客車は昔大変栄光ある特別急行に使用されていたものなのです。このスハフ43型はブルートレインと同じカラーをしていますが、それには意味があります。1958年までは東京大阪間の特別急行燕号鳩号で使われていましたが、その年からは東北初の特急列車鳩狩号として活躍を始めました。その1958年は日本初のブルートレイン特急朝風が運転を開始した時であり、朝風の最新型客車20系の新鮮なイメージをこの車両にも与えようと同じ色にしたのだそうです。客室内に入るとこのように先ほどとは随分違って、まず床が木ではないということに気づきます。座席も木製ではありません。この車両は特急用です。戦前特急は東海道本線でしか走っておらず、それは1950年代に入るまで同じでした。この車両は当時を知る貴重な存在です。1987年日本ナショナルトラストと書いてありますが、これは国鉄時代の終わり、この車両がいよいよ廃車になるという時、文化的価値があまりにも高いということでナショナルトラストによって保存されることになったという証のプレートであります。早速今から70年前の特急のトイレを見てみますが、なんと今の一般 OK などのトイレと基本的に変わっていません。まあ一般 OK も随分今と比べたら相当古い車両になっているわけですが、国鉄時代のトイレはもう1940年代50年代には完成に入っていたということがよくわかります。当然反対側には今の一般 OK と同じようにやはり洗面台が備わっています。この洗面台はさすがに古く、例えばこれを操作することによって排水口を閉じることができるんですが、それはうまく動かなかったんですけども、ただボタンを押せばこのように水が出ると、この点は変わりませんでした。客室内も相当古びてはいますが、それでも大切に保管されています。スハフ43型に乗る機会はなかなか今でもなく、今回は大変貴重な機会を手に入れることができました。この列車は当駅新金谷駅でしばらく停車をします。そしてあと一駅、お隣の金谷駅までの運転です。昔はここに鳩狩とか鳩、ツバメ、そういった列車名が差し込まれていたはずです。一番後ろのところには車掌室、車掌さんは今ホームに出られているようでした。このスハフ43型は特に特急鳩狩号として使われる時期が長かったようで、特急鳩狩号がディーゼル特急になるまでの間、しばらくは
このスハフ43型が列車編成の一番後ろに立って、後ろにはハツカリのマークを掲げて走っていました。例えばこち亀の漫画を読まれた方は、特急ハツカリ号に面向を投げ込むシーンがあると思うんですが、あの時この列車はその最後尾に立っていたはずです。このスハフ43型の一番の特徴は座席です。今からその座席を紹介します。背もたれにはちょっと角度がついていて、掛け心地が良さそうに見えます。一方でボックスシートにしては足元がかなり狭く、これらは向かい型の人と座ったら足がぶつかってしまいます。昔の特急とはこのように掛け心地の悪いものだったのでしょうか、そんなに狭いものだったのかというと、そんなことはありません。今皆さんにご覧いただいているのは比較用の通常の旧型客車のボックスシートです。1枚の背もたれを4人で共有することになっていて、背もたれには角度がありませんから、その分はきついですけれど、ボックスシートとしてはさっきの特急用客車よりも足元が広くなっているということを分かっていただけると思います。これは元からこのように製造されたものでしたが、スハフ43型のこの特急用ボックスシートはもともとボックスシートではなく、全ての座席が一方方向を向いた2人掛けのクロスシートだったのです。要するに現在の特急列車と車内は全く同じ様子になっていました。ただ大井川鉄道では全方向ボックスシートの方がいいということになっていたのです。そうするとこのように座席を回すと足元がどうしても狭くなってしまうというのは今の特急列車でも同じです。一人で座るときはむしろ今の伊豆特急一般 OK などと比べても足元は十分に広く使うことができるような構造になっていました。しかしこのボックスシート状態で、ちょっとすいません、新田さん、よかったら動画のために協力していただけませんか、向かい側に座っていただいたんですが、このようにまさに膝を突き合わせたような格好になります。今の特急に乗っても座席を回せば同じような状態になります。じゃあなぜ大井川鉄道に来てから座席を全てボックスシートにすることになったのか。まあそれはよく考えれば当たり前ですが、列車が前に行ったり後ろに行ったりしますので、進行方向に向かない席が出てきてしまいます。全ての座席が一方方向を向いていたら、逆向きに出発するときには全部の座席が進行方向と逆向きになってしまうということを避けるためにボックスシート化の改造がなされたのです。じゃあ昔の特急ツバメ、ハト、それからハツカリは3等車に関しては全部列車は場合によっては逆向きで走っていたのかというと、そんなことはありません。昔の特急列車は必ず編成の向きが決まっていました。そして終点の駅に着いたら、最後尾についている展望車の向きを整えるために必ず三角線回しということをして、列車の進行方向を列車ごと編成ごと入れ替えていたのです。だから座席を回すのではなく車両を回すということをやっていたわけでした。詳しいことはまた今度紹介しようと思いますが、このようなわけでスハフ43型は特急型車両として快適なサービスを提供していたのです。列車は静かに新金谷駅を出発、次が終点の金谷駅です。だから私は皆さんに動画をご覧に入れているほどには長くこの列車には乗っておらず、わずか1区間の乗車でした。それでも大変貴重な経験でした。このスハフ43型は日本の鉄道特急型車両の基礎を作ったと言ってもいいし、今の新幹線の座席配置にも共通しているポイントがたくさんあるからです。多分このスハフ43、43系が特急に入るまでは、座席はこの3等車に関しては全部ボックスシートだったんじゃないですかね。それが進行方向向きの2人掛けクロスシートというスタイルになったのは、私の覚え違いでなければこの車両のはずです。座席も ABCD と窓側から並んでいく構造になっていたのも多分この43型からだろうと思います。ちなみに特急型車両とは言っても、もちろん冷房はついていません。今でも回したければ扇風機が回せますが、まあ、この時はさすがに3月でしたから誰も回している人はいませんでした。窓はたくさん開いてましたけどね。今の特急や新幹線とやはり構造は基本的に同じで、窓枠の絵文掛けとか、それから頭上の網棚、これは本当に今でも網棚です。上着や帽子などをかけることができるようになっています。それからこちらは扇風機のスイッチです。お客さんが周りのお客さんと相談をし合いながら、また場合によっては自分の好き勝手に扇風機をつけたり止めたりしていたようでした。このスハフ43型は3等車で使われていたものです。現在で言えば普通車です。普通車が3等車、2等車がグリーン車、そして1等車は特急ハツカリ号にはついていなかったようでしたが、現在のグランクラスに相当するイタリアリスクセリのサービスをなされていたそうです。この座席の背面を見ると、ボルトで何か止めているところがあります。まあ、ネジですかね。多分もともとここにはパタンと背中から取り出すテーブルがついていたんじゃないかと思います。またこの肘掛けも随分しっかりした作りです。今の特急と比べればやはりまだまだ足りないところはたくさんあるかもしれませんが、
基本的なサービスの方向性としてはもうこの時にほとんど完成していました。これから先は座席が多少大型になったり、リクライニングが搭載されたり、それぐらいの違いはありました。特急列車のスピードが上がるということもありましたが、しかし全体を通してこれから大幅に特急列車のサービスが変わっていくということは、国鉄時代そして現在の JR に至るまで特に起こっていません。左側には東海道本線の線路、列車は早くも終点の金谷駅に到着しました。ちなみに窓もこのように開くようにはなっていますが、まあ、結構古いんで開けるには力がいるかもしれませんね。窓枠のところに雨が吹き込んでくるとこのように割れてしまったりという場合もあります。叩いてみると木の音がしますよ。木でできているということもわかります。最後この車両を出る前に一瞬だけ客室の様子を映すことができました。マニアの人には大変人気のある車両ですので、なかなか撮影が難しいのです。車内は鉄道マニアの人でいっぱいで、映してしまったら悪いですからね。この車両の窓、横一列にずらっと並んだ小さな窓であるということがわかります。さっきの新金谷駅に止まっていた旧型客車の映像と見比べていただければわかりますが、もともとは一つの並びの二人掛けの座席に対して窓を一つ配置するという構造でしたんで、これはね、もう一個旧型車両がここに連結されてたんですけど、4人用に一つの大きな窓です。それに対して二人用に小さな一つの窓ということになっているので、特急用スハフ44型は青地に白のラインをまとい、そして小さな窓が並ぶ、かなり洗練された見た目でした。素人にも見れば違いがわかるんじゃないかと思います。このスハ44系の大きな特徴、すべての座席が進行方向を向いた2人掛けずつのクロスシートは、その後の国鉄特急の標準装備になりました。そしてそれは現在の JR 世代においても一部において受け継がれ続けています。まさにこれは国鉄特急、現在の JR 特急の原点となった車両なのです。ところでこのスハフ43型は特急20日号で使われるようになってから約3年ほどで特急運用から外れてしまいます。新型のディーゼル特急キハ81がデビューしたからです。だから特急として使われていた時期は10年にも満たなかったそうです。ただこのキハ81系の内装もやはり全ての座席が進行方向を向いた2人掛けのクロスシートというスハフ43型と同じような内装になっていました。その後ディーゼル特急が廃止され電車特急になった後も、やはり4パー合計特急電車の内装、普通車においてはスハフ43型とそれほど大きな違いが生じるということはなかったそうです。シートピッチが960ミリに拡大された、それぐらいの違いでしょうか。これら東北で活躍した特急型車両も全て線路の上を外れてしまい、現在では東北方面はもうほとんど新幹線の独占状となっていますが、そのような時代になってもなお大井川の場所においてこのスハフ43型が生き延びていてくれるということを大変ありがたく思います。ところで今回運転された急行列車スマタ号は3月の、確かさっき6日って言ったと思いましたけど、3月のですね、確か9日と10日だけ運転された列車だったかな。一番前のところで牽引機関車として担当している E34 は西武鉄道で貨物列車で、なんかね事業用列車がなんかそういうのを牽引する用のやつだったかと思いますが、ちょうどこの少し前に運転を再開したところで、いつ大井川鉄道で使われるようになるかとファンから心待ちにされてきた、そんな車両でもありました。東海道本線には普通列車が到着、この後の普通列車で私は静岡に向かいました。なお今回乗車した列車はほんの短い距離ではありましたけれども、急行列車でしたので急行券を購入し、また乗車券類は全て硬券での発売になりました。大井川鉄道では基本的に硬券が現在でも使用されています。この後は静岡からなんか急ぎの用があったんだと思いますけれども、東海道新幹線に乗ってすぐ東京まで帰るようです。この時すでに700系新幹線は数を減らしていて、もう小玉でも N700 系だったんですね。ご視聴ありがとうございました。